私は勇者じゃないみたいですし、地味に暮らしていこうと思います。いでよ、ネットスーパー。これは使えるぞ。お主と契約してやろう。スライム多くって食えるのか。まだか、早く食わせろ。夢にまで見た。異世界に来たからには俺だってこの世界を見てみたい。とんでもスキルで異世界放浪飯。